新日本のあげポッドキャスト、よっ、はい、どうも皆さんこんにちは。新日本のあげポッドキャストの時間がやってまいりました。待ってました。列車マルコでございます。広瀬和夫プロデュース、こちらマルコ満喫、新日本の和芸という落語会を北沢タウンホールで行っております。その宣伝のためにやっておりますこのポッドキャストでございますが、まずは私が霊々者マルコ、そして立川こちらです。三遊亭満喫です。我々のプロデューサーがこちら広瀬和夫です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。前回はこのパートで拍手がなかったですね。良くないですね。良くないですね。そういうのはね。すみません。どうでもいいところ。まさかのダメだし。どうでもいいところで言ってんのはあんたたちでしょ。俺たちだよ。まさかそこにね、こだわってるとは思わなかったから。このタッグはね、本当にいい加減なことばっかりやってますからね。まさにここをなって。こっち側で、ね。何お前。広瀬組になって。それあれ所沢の。挽回しようと思って寄ってるだろう今。もう忘れさせなさい。もういいから。ここ3回ほどまともに喋ってないでしょ。喋ってるよ。何言ってる。満喫さん。喋ってよ。寝ちゃうよ。喋ってどうぞ。でね、はい、この新日本の話芸ポッドキャストは、はい、新日本の話芸という落語会を宣伝するためにやってるわけです。そうです。お客さん来てくださいと。だけどなんかポッドキャスト聞いてますよっていう人が果たしてみんな来てくれているのか、落語会に。うん、落語会のお客さんがですね、なんかいつも来てくださる方はいつも、ね、そこにあるんですけど、はい、なかなか新しい方がね増えてないというところに ね、まあ、ね、相対的に見るとね、そうですよね。でね、これ、うん、僕思うんですけど、今の落語ファンって10年前とかに比べてなんか厚さがないような気がするんですよね。まあ評価の定まった人だけ行くと、まあ、だからある意味その僕の書いた本の弊害もちょっとした、ひょっとしたらあるのかなみたいな部分もあるんですけど、なるほど、うん、なんかね、新しい人を自分で見つけて、うん、これを応援していくんだっていう感じのものがあんまないかなって感じがするんですよ。開拓者的な人はそんなにいないんですね。でね、だからじゃあ僕が褒めてんだからこの人たち見てよっていうところと、まあそれ矛盾してきちゃうんだけど、うん、例えばね、10年ぐらい前ってまあ、10年ちょっと前ぐらいになりますけど、談笑さんが、立川談笑すごいぞって言い始めてこうガーッと伸びてきた時っていうのは、うん、最初その上野広小路で、ね、小さなキャパのところでもそれもあんまりいっぱいではなかったのが、うん、みるみるうちに大行列になって入りきれなくなって、お江戸日本橋邸に移ってそこも満員 で国立に移っていくっていう、その過程で真打ちになってったわけですね。その頃ってなんかこいつ面白いよってなった時、本当だっつってなんかどんどん新しい人に行くっていうね。あ、例えば桃江さんが真打ちになる頃なんかも、2つ目のエースケ面白いよっていうのから桃江ってなってくところってすごく順調に落語ファン増えてて、それは落語ファンがこの人面白いねって発見したら面白いからってお客さんとして通うっていう感じがあったね。ああ、面白い人をさ常に探してて、そう見つけたらそこでもうみんなでこう盛り上げていっちゃうっていう。そうだ、例えば、うん、もう今だったらね、満喫さんなんかは、うん、本当はもう国立演芸場とかで毎月独演会やってもおかしくないぐらいの、そういう実力はある。内容はいいですよ、内容は彼は、うん、ただ、うん、満喫さん忙しすぎてね、うん、あまりその独演会とかやらなくて営業の方が多いんでね、うん、今日もだってあと30分で出ちゃうわけでしょ、営業がね忙しくていろいろ、いろいろ忙しくてね、ただでも満喫さんの落語を見たらね、うん、多分おこいつはと思って、どんなとこでやってんのって、どんなとこでも追っかけていこうと、なんで瓦版乗ってないとこばっかりなんだよって思いながら、ね、瓦版本当乗ってくれよっつって、で例えばね、その、まあ、道楽亭みたいなところがあったとしても、うん、もう入りきれないぐらいになるとかね。いや本当でも満喫師匠の落語はそういう性質のものですよ。本来だから10年前とかだったら、うん、もうすごい満喫すごいねってこう、うん、わーっと来た、もうあっちこっちで言われてても不思議じゃない。なんか今は割とその、うん、まああの、あれも面白いよねっていう感じになったけどね、うん、冷静ですよね、うん、みんな。だからその、うん、マルコもなかなかいいんじゃないとか、うん、まあ、こちらは広瀬が推してるねみたいな、うん、そんな感じは。俺だけなんか民意を得られてないなそういう感じ で例えばコシラの集いってものすごいもうお客さん入ってるし、はい、僕が初めて行った頃ってだってつばなれしないぐらい。そうですよ、8人とかですよ、ね、アフリエイトでしたから。で来た人におにぎりとかあげてたんです。あげてました、あげました、ね、そういうアットホームな会だったのが今も入りきれないぐらいで、それでもうみんな大爆笑でドーッと来てるじゃない。
でもそれがじゃあドッと来てるのがじゃあ腰がすごいねだからもう今度はうち幸い町ホールでやろうとか、うん、国立に行こうとかっていう感じの伸び方はまあ正直してない。してないですね。だそれがだからちょうどいいぐらいで収まってます、ねまね、今あそこはちょうどいい、ちょうどいいぐらいで伸ばしてちょうどいい、だからそれね、あのえってじゃあ新しいものをもっと見てやろうっていう感じの人がね食いついてない気がするんだよね。あ、まあ、あの例えばもう京太郎さん三座さん見とけばいいんじゃないのとか、あ、まあ、もっと若手で言うとじゃあ白秋一之助とか健康とか、うん、もうなんかそういうもうあの下手すればっていうか、まあ、下手しないでも、うん、読売ホールでその人たちで会をやってるような人たちがあいいんじゃないっていう、そこだけでもういっぱいいっぱいになっちゃってる感がある、ね、あでもそれは落語界の数も影響してるかもしれないですよ。今日空いてるなと思ってガラ版見たらやってんですもん、一之助ってそう、ね、健康ってやってるから、そうそう、いやそんな知らない人見に行くよりは一之助やるものが面白いもん、まぜ間違いなく。いやそれはね確かに、でもバッティングするのってあって、うん、いやそれね、あのだって一之助さんの独演会と健康さんの独演会とかぶつけたりするわけよ ね、ともうそういうところ考えたらその裏でやってる2つ目の勉強会とかって、うん、結構きついよねってそうでもいやいやだけど自分は三四郎見に行くみたいなね、うん、昔はいたわけよ ね。だ僕だってえなんで今日ここにいるんですかって言われたことはよくあるもん、10年前どこどこ行かなくていいんですかとか、ねよく言われた、うん、いやいやこっちの方が、それはだからあれよ、あの立て替わりのじゃなくて志らく一門会とかもねなんでここに広瀬来てんのみたいな、なるほどね、うん、でもいやだってここ来るとうっとつと面白いのがあるかもしれないし、あ、うん、そういうなんかでそういう中で小白さんを見つけたわけだ。そう、原石が光ってたわけですよ。前あんな下手くそだったのに今も下手くそなんだけどおかしいねっていう下手くそは治んねんだよ。あの時はでも本当に今と全然違ってね、10年ぐらい前なんで、と下手だったけど、でもこのあくびしなもおかしいねっていうのがあったりした。だそういう感じで見に行くなんか落語ファンに心の余裕がない感じがする。あいや落語ファンの絶対数は増えてないってことですか。増えてないような気がするんですよね。そうするとね、あのもう一つね思えるのは、僕10年前にものすごく熱心に例えばダンシュンさんの会で、うん、徹夜して並んでたような人たち、うん、そういう人たちがあのまあダンシュンさんもああいうでかいキャパでやるような人になって抽選じゃないと見れなくなったりするから、うん、ちょっと別物としてもね、じゃあその同じ情熱で、うん、今の人を追っかけてるかっていうと、うん、ちょっと卒業してる感が多い人がいるんですよ。まあ10年経っちゃうと徹夜で並べないですよね。なんかねだから例えば、うん、当時は毎日落語会行ってた人で、うん、あの今だって小白さんの会だけはもう必ず行くみたいな人ね、うん、小白の集いは絶対欠かせないと思ってるっていうような人が、前はいろんな会で一緒だったのに、もう最近はまあこれはいいやってなったり、だからそれ落語行くぐらいだったら、あのお芝居見に行こうとか、うん、そっちに行ってたりね、演劇もものすごい数多いじゃないですか、うん、はい、でそっちも面白いことに気がついた時に、うん、それを凌駕する落語はもうないんじゃないかっていうような考え方になる。だ例えば僕が知ってるその人なんかは小白さんの面白さを知ってるから、うん、小白さんは外したくないとか、うん、まあ、一之助白秋といった人たちの面白さも知ってるから、まあ、そこはなんとかってなるけど、うん、もっとじゃあ別の人がってなった時に試しに行ってる余裕がないという感じもあるんですよね。満喫って面白いとは聞くけど、うん、じゃあちょっとキャッツの芝居見に行くのをやめて満喫行こうかなってなると、やっぱりニャーニャー言ってる方がいいもんなーってそっち行っちゃうもんな。ニャーニャーは言ってない。やっぱキャッツの芝居出なきゃダメか。そうだね、逆にそっちに行ってく方がいいかもしれない。ダンシュンさんみたいにテレビにね出ればね。テレビはあとはだからあの師匠のことを本に書いて10万部売れるとかね。ああ、なんか違うやり方をしていかないと。青目高さいですからね。青目高おめえな。今結構エンブレム以上に戦かれてそれは。それ志らくさんでもやらなかった。いや本当でもだから落語会を主催する側もね、うん、まあある意味そのなんだろう、そのとある会場でやってるとある会なんかに関してはね、うん、あのある時期これ俺の本からヒントを得てないっていう感じの選び方をしてた回があったり、でえなんでその顔付けにこだわるのかなっていう、うん、これ自分は好きだけど確かにっていうのは結構あったりして、そうすると被ってくるっていうのもありますね、はいはいはい、みんな広瀬さんの本を参考に選んじゃうから、まあそれだけでもないんだろうけど、うん、なんかね
あるじゃないですか。まあ似たような、ね、顔ぶれでやってますっていうのが多いですよね。うん、だから例えばなんだけど、やり方としてはね、その僕はまあ、あのこのやり方は成功しているなと思えるのは、談笑さんの一門が談笑一門会といって、談笑さんをフラッと見に行けるという会を作っておいて、そこで吉祥君や庄司君の面白さを見せるということで、吉祥君や庄司君のまあ価値が、評価が高まっていくっていう、それはね、ある意味その多分吉祥君や庄司君が自分で勉強会やってるだけだったらそうはならなかったであろうものがね出てるような気がするので、そういうのはいいなと思うんだけど、だから例えば、なんだろうな、その一番上の人がいて、この人を見るためにその下の人がいるっていう感じのものに見に行くっていうことがね、あんまり、例えば今じゃあ志らくさんがいて、志らくさんがいて、志らく師匠がいて、他の人が出るって時に、多分志らく独演会の方が入って、はい、で他の人出てくるとまあ行こうかなっていう人が半分に減る、そういう状況がね今あるような気がするんですよね。前は二人会、よく家元も言ってたんだけど、俺の場合二人会になると客減るからって。あ、でも僕なんかは二人会でね、片っぽの人が好きだったらもう片っぽの人見たことなければ逆に得だと思って、あ、その人を体験できると思って、そういう二人会って僕は得だと思ってた、だからそれでいろんな人を見たし、実際英介さんを最初面白いと思ったのも、新作の回じゃなくて、あの別の人の回に出てきた時に開口一番やった時だったんですね。そういうので面白いと思うわけだから、あっていうね、なんかそのなんかもうちょっと偶然にかけようよっていうか、でもそれをするほど落語が好きじゃないかなもうキャパはいっぱいいっぱい、ねえ、いやこの辺難しいですね、時間の取り合いですよ、いかにその落語ってのが魅力なのかというのを嘘でも騙していかないとね。なのでね、満喫師匠が帰らなきゃいけない時間になる前にですね、言わなくていいじゃないですかここであと10分ぐらいで帰るので、はい、その前にですね、新日本の話芸をもうちょっとお客さん来てもらうためにはどうしたらいいか、なんかこう、アイデアを出していただきたいなと思いますよ。そう、満喫師匠は、まあ、新日本の話芸そんなにお客さん入ってないじゃないですか、ね、満員で入れませんみたいなことはないわけだから、どうしてこうこうやっていこうとか思うことあります？なんとかしなくちゃいけないとか思うとかって。まあそうですね、まあ、だからやっぱりそれはイベント的なね感じでやるとするんだったら、馬ふんの襲名興行、それは大きいですよね大きいですね、そうだな、馬ふん襲名興行、馬ふん襲名はパンチあるもんね、はい、そうだね、それはだからもうね、あの先行昇進みたいな感じでね。そうですね、昇進プレイイベントみたいな感じで ね、うん、プレシングチみたいなことでもいいわけですよね、プレシングチ、そうだってほらマルコさんが NHK 撮りましたっていうのはこれはやっぱ話題になるわけじゃないですか。そうですね、だからほら満喫師匠はほらなんとかの銀賞だか金賞だか撮ったっていうのも自分でイベントにしないから全然盛り上がらないけど、マルコさんはそれでほらね一回こう盛り上がってお客さんもボッと来たりするわけじゃないですか、ね、だからそういう話題を俺たち3人がね、はい、常に提供し続けてないといけないの、もう休んじゃってるじゃんお前ら2人、そうだからしばらくそうじゃないの、あんたもあんたも当事者、恥ずかしい、恥ずかしいなかったよこの人、ポッドキャストもそうだよ、この城を誰が守ってきたと思ってんだ広瀬さんだろ、そうです広瀬和夫ですだから、ね、例えばあのじゃあ、 あの3人のうちね、うん、1人をたまには一之輔さんに変えるとかそれはでもね言ったらあれですよ、僕が休んでたってのも話題の一個ですから、うん、戻ってきたとなればほらまた注目があるわけじゃないですか、確かにね、その家入りましたもんね、うん、そうでしょう、じゃあ、ま、マルコさんが休業して戻ってきたマルコさんが休業してる間は誰がいいですかね、出てもらう、そうですね、まあスイカさんとかですかね、しもすけ師匠とかいいじゃないですか、しもすけ師匠だったらいっぱいになりますねお前上に頼りすぎちゃってる
志の輔小三治です。日本の和芸、新日本の和芸ではなく普通に日本の和芸、日本の和芸ですよね。どっちかって朝日名人会ですからね。そうするとどうなんだ、北沢名人会、小三治、立川志の輔、立川こしら、三遊亭満喫の新日本の和芸。そうだね、なんで二人一緒に出る、小三治志の輔、小三治翔吾で新日本の和芸ポッドキャストです。やらねえよポッドキャストは、ね、絶対やらねえよ。楽屋まで取りに行ってもやってくれない。馬風襲名興行も出てくんないと思いますよ。あ、そうか、うん、なんかね、一個そういうイベントみたいのをね、常にこう、うん、打ち出していくっていうのもね、一個の手ですよね。馬風になるしかないんですかね。馬風になるのも決まってんだから。決まってんのかな。こういつやるかな。馬風になるカウントダウンの何回。ああ、なるほどね。馬風まであと何回みたいな。やっぱりいかにインパクトがあるように見せるかっていう、うん、あ、じゃああれだ、馬風になるまで、うん、毎回そのこの3人以外のもう1人、うん、あのゲストを呼んで、うん、その人とマルコさん対決する。で10連勝したら馬風になれる。あなるほどね。もしくは10連勝しないと馬風にならなきゃいけない。10連勝しないと馬風にならなきゃいけないという。そうです。それはもうだから落語家とは限らない。ボクサーとかもいろんなのが来るから。ワニとか来るよ。無理でしょそんなの。もうボコボコにされるわけよ。クロコダイルとかに噛まれて全然口開かないよ。あいつら噛むだけじゃないよ、噛んで回るのよ。腕とか引きちぎるのよ。それはまずいんで、デスロールよあれ。じゃあとりあえずあの芸人に限って、うん、芸人に裸さんとかね、遠峰亜子さんとか、ね、あ、そうだそうだ。そう、ね、終焉の時はもう頭の髪真っ白になった。灰になっちゃうな。最終回じゃないかそれも。そうだ、マルコ必ず白髪になります。マルコ10番勝負。ああ、10連勝しないと馬風だよって。そう。馬風への道で、ね。馬風への道。逆馬風への道。うちの会長への道みたいなのやめてください。なりそうだ。なっちゃう。でもやっぱそれは一つ、馬風はやっぱ使っていかないといかんとは。そう、だってもうこれだけ広まっちゃってるんだから、うん、ね、結末はどっかで用意しないといけないですよ。うん、なるにしてもならないにしても。じゃあ10番勝負です。10番勝負で、うん、でまあ最後にこう、まあ、ね、馬風になるかならないかは、まあその時のね、あれっていうことで、でも約束としてはやっぱり10連勝しないと馬風になってしまうという。途中で負けたらどうですか。もう馬風決定です。あ、そうか、途中で負けたらか。馬風決定。そしたら10回までいかないからもったいないですね。じゃあ総合得点。でも、いや、馬風でいいんじゃないですか。そしたら何、いっぱい増えるたんびに、うん、なんか親も馬風名乗らせるとか。もう親族とかどんどん巻き込んでくる。親は素人だよ。子供の名前馬風にするとかね。そう、そういういろんなやり方あると思うよ。後輩を小馬風にする。あ、そうですね。小馬風。小馬風。師匠に馬風を名乗ってもらうとか、もうどんどん無理難題になっていくっていう。10番勝負でもカウントダウンね、馬風への道。いいな、キャッチーですよね。そう。馬風キャッチーですけどね。そこまでしないとお客さん入りませんかね。入んないよ。そこまで身を切らないと、うん、でもね、満喫さんなんかないですか。でも満喫さんがイベント的に、あ、なんかプレゼントするのどうですか。満喫しよう、プレゼント、あ、でもなんか手ぬぐい、うん、それはね、うん、俺は考えてる。小白さん、うん、手ぬぐい作るんですか。作ります、新日本の和芸の。あ、どんなアイディアですか。アイデアは別に、まあ、あの、いろいろ、もものはそんな凝ったもんじゃないですけど、うん、あの、まだ本気マリアしてないですけど。そうですね、じゃあやばいですね、ここで言うとね。まあまあまあ、でもあの来てくれたお客さんに何らかの形でプレゼントしようと。全員には無理ですけど、だから抽選なのか、何なのかにはよりますけど、来てくれたお客さんに、今月はこういう人にあげますみたいな感じで。なんかポイント制で何かあげるとかもいいかもしれない。でも最初はやってましたもんね。スタンプ5枚貯まったら1回無料みたいな。1回無料みたいな ね、ね、正常の時やってましたよね、うん、ああいうのとか。まあどうなんだろう、だ僕ね、あげれるものないんでね、あれですけど、まあ本をね、広瀬さんねとかね、って言っても広瀬さん使ってないピックとかいっぱいあるんじゃないですか。それあるけど欲しくないでしょきっと来る人。バンヘイレンのピックは欲しいんじゃないかな。サイン入れたら、サイン、何に。いや、ピックにサイン入れる。ピックに僕のサイン入ったら台無しじゃん。欲しい人絶対います。
ありますね。サイパーリア拾ってたんだもん、うん、送られてくるもん、国際郵便で送られてくるもん。何がプレゼントされたら落語会来るか、ポッドキャスト宛てに、まあ、マルコさんのメールにね、マフンさん宛てで、そうメールで意見欲しいですよね。そうそう、まあまあまあね、落語会だからね、落語見に来るのがまずあれなんだろうけれども、うん、その時に何かこんなのがあったらいいなーなんてのがね、うん、こういうプラスアルファがあるといいなって、うん、まあ、ポビタンデーとか、あ、それはもらう方だな。持ってきてくれると思ったろ。晴れの助じゃねえか、まあ、それは。いや。一回ね、三大話もやったじゃないですか。ああ、ね、やったやった、そうだそうだ。あれ多分ね、出した人が次の日来てないとかね。そうなんだよ。あるんですよね、うん。結果を見に来てないとかあるんですよね。その場限りですわ、ありますけどね。やっぱり、じゃあもう一度、満喫さんの交付意を聞くとかね。そういうネタ出しをしますかね。この間は素晴らしかったですね。うん、ああ、そうですか。いや、この間、ね、白紙満喫二人会で、あ、北沢ではちょっと散々な、北沢正常正常か。正常では声が途中から出なくて、うん、そう、出なくて、こうふーいっていうのが、なかなか大変。ふーい、そうだね。あ、時間ですね。そうですね。しょうがないな。じゃあ今度はね、はい、バフン手ぬぐいに満喫さんがサインをするということです。そうですね。楽しみに来てください。はい、というわけで、次回の北沢タウンホール新日本の和牛落語会の方でございますけれども、まだ大丈夫ですね。10月の27日、はい、11月の10日、12月の16日を予定しております。前売りが2500円、当日が2800円、はい、お問い合わせ東京0354788006、北沢タウンホールまでよろしくお願いを申し上げます。はい、さあ、それではこちら師匠、ちょっとこれからお客さんをどんどん増やしていかなきゃいけない、うん、何か一言、ね、お願いします。でも落語が面白いんだから、はい、そう、本当はね、見に来てほしいですよね、うん、本当に。この3人でやってます、会、プロデューサー広瀬和夫さんを迎えての会ですけれども、落語を見て楽しい、これだけではないんです。来てない人は感じ取れてないかもしれないですけれども、来た人全員が幸せになるから。本当にそうです。このね、北沢の、タウンホールに来て3人の落語を聞く、これによっておばあちゃんの膝の痛いのが治ったとか、あと今まで本当に不幸な生い立ちだったのが、いい旦那さんを見つけて本当に新しく生まれ変わることができたとか、そういう声がたくさん届いてます。個人差があります。あとは本来酸っぱかったレモンが甘く感じたとかね、この回を見たら。すごくね、そういう落語以外のことでのメリットがたくさんありますから。そういえば、ポッドキャストでは絶対言えないような危ない話もね、あ、そうですね、終わった後ね、某師匠の話ね。そうよ、絶対言っちゃダメです。ポッドキャスト絶対言っちゃダメです。やっぱりライブだと言えるんですよ。生じゃないとわからないってことたくさんありますから、お近くの方、そして遠くの方は本当に北海道からわざわざ来てくれたなんてね、本当に、お客さんもいらっしゃったりしましたから、損をさせない、そうです、ぜひね、毎月来ていただければなと思います。新日本のわけポッドキャスト、来てない人は何の不幸になってんだって。